じめましてかな。もうすぐさようならだけど。どなたかとお間違いでは。丁寧なのね。魔物の国の名手リムル・テンペストさん。見ての通り普通の冒険者なんだけどな。とぼけても無駄よ。密告があったもの。君の町がね、邪魔なのよ。だから潰すことにしたの。なんだって人を潰すって、まさかすでに攻撃を。さあどうかしら。私は神聖法王国ルベリオスにおける神の右手、法王直属近衛師団筆頭騎士にして聖騎士団長日向坂口。短い付き合いになると思うけどよろしく。日向だと？そうか、お前が。ちょっと待て、お前には話したいことがあったんだよ。魔物の言葉に興味はない。待てってば。今のをかわすのね。少し驚いた。さすがはシズ先生を殺した魔物。敵は撃たせてもらうわよ。だから待てって。マジかよ。痛覚無効が無効化されてる。この技術は物質体ではなく精神体スピリチュアルボディへの直接攻撃であると推測されます。精神に直接作用するとは。絶命に至ります。あと3回食らったら終わりってか。相手を舐めていたのは俺の方だったようだな。私が一人だったのが不満だったみたいだけど、本来なら私が出るまでもない仕事なの。私が出向いた理由はただ一つ。あと1回身を殺しておきたかった。確かに俺が殺したようなものだが、あれは結果が全てなのだしどうでもいいわ。勝ち誇るのはまだ早いと思うけどな。ゴリッと身体強化を発動。この一撃での攻撃を観察し、次の行動を予測して対応している。よし、敵を倒せ。炎の上位精霊イフリート。イフリートに何をした。戻れイフリート。一体何を。強制簒奪。まさか相手のスキルを奪うってのか。それがあいつのユニークスキル。イフリートを奪おうとしたのか。驚いた。どうしてわかったの。私の持つユニークスキル超えるものでね。シズさんからはクロエたちだけじゃなくお前のことも頼まれていたんだが、俺には時間がないんだ。悪いが手加減できそうもない。この一撃は今までの比ではない激痛を君に与えてくれるから。死になさいデッドエンドレインボー。目覚めろグラトニー。了、命令を受諾しました。速やかに実行に移ります。眠りにつくがごとく俺の意識はそこで途絶えた。